本日は、豚しゃぶの山椒じゃこ油を作っていきます。はい、材料の紹介です。まずは名前の通りちりめんじゃこ、ちりめんじゃこが 50g、 ちりめんじゃこが 50g、 豚肩ロース 150g、 豚肩ロース 150g です。あとは豆腐、豆腐は1丁ですけども、はい、今回小さい豆腐なんで一応2つですけども、ほぼ1丁です。あとはこちら山椒、ね、粉山椒ですね。山椒が、大さじ1と2分の1、そしてネギ、浅漬きネギですね、みじん切りにしてあります。みじん切りにしてあります。そして油2種類使います。こちらがサラダ油、こちらがバージンオリーブ油、バージンオリーブ油、こちらがサラダ油、サラダ油が大さじ5、バージンオリーブ油が大さじ2ですね。で味付けですけども、醤油、みりん、お酢ですね。そういう風になってます。醤油が大さじ2、お酢が大さじ2と2分の1、みりんが大さじ1。一応今日の食材はこんな感じですよ。はい、これが全部の食材となります。それで作っていきたいと思います。じゃあいきます。まずはお肉切っておきたいと思いますこれお肉切るの大変、結構一口大の大きさでいいんで、とりあえずさっくり切りたいと思います。さっくり半分、お肉の後に豆腐切るのか、やだな、先に豆腐だよね、普通、それ失敗ね。はい、さっくり切っちゃいます。さっくり切ります。まあ大体一口大の感じで、後で、お湯に通すので少しね、こんな感じにしときます。まあ、すぐ使います。で、後で豆腐と豚肉をちょっと火入れるので、こちらでお湯を沸かしておきます。お湯を沸かしておきます。お豆腐を切っておきたいと思います。お豆腐も一口大ぐらいの大きさに切れれば十分だと思うので、サクッ、包丁使いませんので、もうさよなら包丁。まだ火がついてないっていう状態をまず見て、うん、ここにまだ火ついてないよって分かります？火ついてないよ。で、先ほど用意した油を入れます。はい、こちら、こちらが大さじ5、サラダ油、サラダ油入れて、でこちらがバージンオリーブ油を入れます。はい、油を入れました。で、続いては山椒、粉山椒、こちらも入れていきます。こっちもいいかな、粉山椒、粉山椒入れます。はい、で入れます。木べらがあったかな、まだついてないですよ。で、火を入れていきます。火をつけます。火つけたらここ弱火でね、じっくりと油にじっくりと山椒の香りが立つまで炒めていくということになります。うん、よし、今手入れてみる、君の。
あ、すごい香り当たってきてるわ。これまたジャコやるときにはまたここでジャコ入れないとアングルが合わないってことになるもんね。ジャコのところのやつをやるときにね。あ、すげえ立ってきた。もうもういいな。じゃあこれ入れる方ね。醤油と酒とみりん、違うな、醤油とお酢とみりんね。おお。とお醤油入れます。お醤油も入れます。お醤油、酢、みりん、この3つを入れていきます。で、こちらで火を消します。こちらです。じゃこ、ね、これで入る。じゃこにかけていくんですけども、これ長い。一応キッチンペーパー引いていきます。ゆっくりいきます。ゆっくり行きましょう、うん、ここはね、ゆっくり行きましょうね。危ねえからね、危ねえからね、危ねえからね。このフライパンで正解だったな、うん、ちょっとここにいましょうね、はい。そしてこれをもったいないので少しこす感じ、こういう感じだね。これでジバッていってしまった日にはもうその時点でもうかなり悲しいことになるからね。出さないよ全然。これで OK ですね。これで OK ですね。やっぱりジャコがちょっと少ないんで、あとはここを少しさっくりと混ぜておくと、ね、これで美味しいジャコの油ができましたということになります。いかがでしょうか。美味しそう。アップでお見せしましょうか。こんな感じです。はい、こちらで沸かしておいたお湯をちょっと移動させておきます。で、今沸騰している状態ですけども、あんまり沸騰させているお湯に入れちゃうと良くないので一回火を止めて、これからこのようにお肉を入れていきます。お肉を入れていきます。とりあえず1人分ぐらいだから、この時右手の右下でやっぱこっちからちゃんと取れてないと厳しいよね。ね、これ豆腐の時もつけなくていいのかな、あれ。あのお湯。でも、結構いけそうだね、これでね。お豆腐。怖い、怖い。で、お豆腐も入れちゃいます。とりあえず一人分だけやってみるので、こんな感じ。ね、いいかな。バットン取ってたよね、さっきね。で、最初に入れたお肉をバットに取っちゃいます。これは箸でも全然問題ないね。問題はお豆腐かしたですね。こんな感じ。これがだからちょっといっぱいやってみないと分かんないよね。はい、とりあえずこんな感じ。お肉できました。結構ほらあれが出ちゃうもんね。でもまあこれはでもこうやってやっておけば美味しい。当てとく。で、お豆腐が温まったらもうお皿に開けていっていいってください。
ちゃうかしら。じゃあもうこれで、まだ今もう火ついてないのでこんな感じかな。まあ水っぽくなるのは嫌なんでね、やっぱり穴開きを玉で今やってます。本当にだからこっちのカメラでちゃんと撮れれば、そっちのカメラはいらないっていうか、まあ画像的にはこっちの使えるっていうのがあるんだよね。で、あ、結構熱いわ。これだ、これだ。で、お肉を乗せて、ここにお肉を乗せて、なかなかボリュームあるね、意外にね、これ。ランチョンマットをなんか引いてみてよ。どっか、あそこで、そこに。この器がこの色だからね、薄めの色がいいね、あんまり白、うん、白で、うん、柔らかくなったこれ映ってる、どうこれ映ってる。で、先ほど作っていたこのじゃこの油、じゃこ油をかけていきます。こういう感じでね、たっぷりとかけていって、かけていって最後にこの油もお肉にかかるように。どうでもこれうまそうじゃないかい、これ一人分ですからね、もう一皿分ぐらいあるからね、これでね、こんな感じかな。で最後にネギ、浅漬けを散らしていって、完成です。今日も料理できました。いただきます。まっいかこの音は、いただきます。そして今日の料理はこちらなので、それではね食べていきたいと思います。まずやっぱお肉だな、お肉とじゃこだな、肉とじゃこで、いつも思うけど、なんで味見しないんだろうね確かに、うん、うん、うまっ、うん、山椒だけ入れたからすげえ辛いからね、全然、うん、うまっ、マジうまい。まあ拡大できたらすればいいけどね、うん、うん、うん、これうまいわ。すっごい、うん、匂いがすっごい、うん、うん、これおすすめ結構。